ドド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 こんにちは、いきょうさんです。今日はですね、この前購入品紹介で紹介したこちら、ピューポン寿工芸ヒュドラデオミスト、イエーイ、こちらのレビューをしていきたいなと思います。それでは行きましょう。どうぞ。はい、それではこちらの商品のレビューをしていきたいなと思います。で、本当に私のレビューは辛口で正直レビューっていうのが売りなのですごく参考にしていただけばいいなと思います。まず感じたこと、一つ目、本当に使いやすいいろんな消臭スプレーあると思うんですけど、多分一番使いやすいですね。なんでかっていうと、こちらの成分がすごくね、使いやすい配合だったんですね。こちらの除菌消臭スプレーって成分がバイオ活性水っていうものから作られてる除菌消臭なんですね。酵母菌とか乳酸菌とかが入ってるような消臭スプレーになってます。で、なんでこれが本当に使いやすいなって思ったかっていうと、この成分が菌からできているっていうところがすごく使いやすいなと思った点で、これね、実はね、生体にもかけても平気なスプレーなんですよ。それすごいなっていうふうに思ってて、使い方としてはこれをそのままこう振るんですよ。振って、で、中に多分ね、酵母菌とか菌がね、こう沈殿してるんで、それをこうやって混ぜてあげて、で、それでシュッシュッシュッと使っていくっていうタイプになるんですね。スプレーすることによって、そこにバイオ菌がいっぱいくっついて分解してくれるっていう要素で、除菌効果っていう形でなってるんですね。生体に消臭スプレーがかかったり、舐めても問題ありませんっていう風に書いてあるんですね。これ本当にすごくて、あと、ジクラさんの万能スプレー、とかになってくると、直接生体にかけちゃいけませんよって書いてあると思うんですね。全体にかけないで一つのところでこうやって拭き取ってっていう形が、そういう風に使わなきゃいけないっていう風になってると思うんですけど、これはもう全体にシャーっとかけても問題ないっていうやつなんですよ。なぜなら成分がバイオ活性水だからということですねはい、乳酸菌、酵母菌などのバイオ活性水と酵素が入ってるっていうことなので、本当に素晴らしい、本当に使いやすいです。ただこれデメリットだと思ったんですけど、ジクラさんの万能消臭スプレーってすっごく消臭する効果の高い葉っぱみたいなののエキスを抽出して、そちらをかけることによってすごくね、消臭しますよっていうスプレーなんですけど、こちらはバイオ菌だけになってるんで、消臭に関しては正直ね、これよりジクラさんの万能スプレーの方が一番良かったです。あれを本当にかけた瞬間にブワッとなくなります。だけどこれはね、結構ね、時間かかるのかわかんないんですけど、あんまりだったんですよね、匂いに関しては。匂いに関してはあれだけど、まあ、いろんな生体のところに使えるんで、除菌に関してはすごくいいし、なおかつ、生体に直接かけても全然平気なバイオ活性水で作られてるっていうところが特徴です。相対的に見てみると、私はジクラさんの万能消臭スプレーより、こちらの、ことぶきさんのこのヒドラのデオミストが、結構総合的に言ったら私はこれが一番良かった感じがしますね。ただ、消臭力っていうと、やっぱもう完全にジクラさんの方が全然良かったので、エキゾジアも使ってたことあったんですけど、あれはもう全然あんまり好きじゃないんですよ、個人的に。総合評価からいくと、1位はこちら。2位は、ジクラさんの万能消臭スプレー。で、3位が、エキゾジアっていう感じになるのかなっていうね、使ってみて、そんな感じでしたね。欲を言えばね、欲を言えば、うんちした後ですっごく匂いが気になるっていう場合は、ジクラさんの万能消臭スプレー。をこう2本持ってて、匂いの場合は匂いの元の断ち切るようなスプレーで、基本的にはこちらを使っていくっていう感じの使い方のが理想形はね、理想形はその方がいいのかなっていうふうに思います。ただもうこれ本当に使えてですね、こう結構何ヶ月も使って、双子のウォールナッツサンドとか汚くなっちゃった時にゴミとかをね、全部取り除いて綺麗な状態にして、こちらをかけると除菌になったりとか、流木なんかにもこれ直接かけちゃってます。全然舐めても大丈夫なので、これも直接バッとかけちゃって、で、除菌したりとか匂いを取ったりとかしていますね。いや、本当にこれはね、使いやすい、とってもおすすめな商品です。ただ匂いに関してはマイナス評価って感じですね。はい、いかがだったでしょうか。今回は寿工芸さんから出てるヒュドラデオミストを徹底レビューしてみました。イエーイ。
最後まで見ていただきありがとうございました。参考になったよって方はチャンネル登録、グッドボタンお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。